それでは任務開始します。ウェルカムトゥアンダーグラウンド、二人合わせてホワイトウィングです。お、早いゲストチームどうぞ。正解。そうだ、英語で挨拶やめな。英語で挨拶やめなって言った。今自分だと思ってない？ええ、すいません、今日全体的に本当に出番かかってるんで。二次三次のクイズ番組、二次クイーズ。さあ、やってまいりました。二次クイのお時間です。司会の上力一です。よろしくお願いします。お願いします。解説はこの方。はい、解説のオリバー・エヴァンスです。本日もよろしくお願いいたします。お願いします。さあ、早速今回のゲストお二方紹介していきましょう。まずはソフィアさんからお願いします。はい、それでは任務開始します。ソフィア・バレンタインです。そして、はい、ウェルカムトゥアンダーグラウンド、二次三次のスーパークリスマインフルエンサー、悪魔と人間のハーフ、ホワイトウィングのホワイト担当、二人合わせてホワイトウィングです。よろしくお願いします。1回では飲み込めなかった。あれ、情報量が多すぎて。あれ、じゃあこれもう一回やってもらっていいか。あ、やめてください。違う、もっとバシャの。もう3パターンくらい取っておくんで。違うんですよ、想定では。え、何それって言ってほしかったんですよ。あ、いや、あまりのことで何が起きたんだ。よくよくかまずに言えたね。すごい、すごかったよ。すごい点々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 。打ち合わせゼロでぶっ込むネタではなかったかもしれない。今考えました。そうなの。すごいね。カメラじゃないんです。今後だ。今ユネット決まりました。はい、別に2人で何とか決まってなかったんで今決めました。ホワイトでも今決めたの。はい、ここで逆にこれを公式としてよろしくお願いいたします。お願いします。ホワイトウィング、お願いします。いや、もう今日ぜひこのペアでね、爪痕を残してもらいたいわけですけれども、はいはい、石上さんは初出演です。ようこそお越しくださいました。はい、はじめまして。いや、ウェルカムトゥ二次クイ。ウェルカムトゥ二次クイ。ああ、ずっとバカにされてる。いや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 、ようこそ。歓迎してくれてる。そうだよね、そうだよね。今日境にちょっとイディオス、我々同期イディオスのクイズ担当が私だということを、パブリックイメージを覆してあげますよ。よろしくお願いいたします。いけるよ、かっこいい。3D のお披露目でね、あの、はい、ネットミームクイズみたいな、ね、そうですよ、全然分かんなかったよ、うん、極端的な知識がね。あの、他のクイズなら、あの、全然分かんなかったよっていうの褒め言葉なんですけど、ネットミームに関してはあのおめえなのでやめてください。いやいや、すごいよ。すんごい楽しそうにエルシャダイって言っててエルシャダイ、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 任せてください。そう、頑張れ。ネットミームに関するクイズはお任せください。まあ優勝は逃したけど、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。そしてソフィアさんは2回目ですね。はい、2回目です。1年以上前にですよね。そう、あの時は3対3でソフィアチームに勝ってるんですよね。はい、そうだそうだ。そうなんですけど、今回緊張のあまり震えが止まりません。抱きしめてあげよう。ありがとうございます。最終しようとしてる。決して相手が私だからとかじゃないよね。え、違うよ。片翼当てにならない。そんなことないよ。ね、片翼はいける。片翼大丈夫。一緒にバランス取って、あんまり出てこ。そうだね、うん、頑張ります。よろしくお願いいたします。お願いします。いいですね、今日のゲストもいっぱい喋ってくれます。頑張ります。まあ、でもちょっとまあレギュラーチームとしてはね、まあ、雪辱戦といいますか、はいはい、リベンジを果たしてもらってもいいんじゃないかと思いますんで、頑張ります。はい、さあ今回3つのステージに分かれております。3つのステージが終わった後、勝利したチームにはご褒美を差し上げます。ご褒美はこちら。お、はい、こちら。おー、スイカ。はい、初ですね。スイカです。こちら創業90年のフルーツ専門店、サンフルーツのカップゼリーとなっております。ゼリー、はい、スイカのゼリーですね。スイカの果汁でゼリーを作り、レモンのラッシュゼリーを乗せ、果肉を盛り付けたこれからの季節にぴったりの一品ですので、皆さん食べたいですよね。食べたい。ではご褒美獲得のために力を合わせて頑張ってください。頑張るぞ。二次クイ、最初のステージは素早く埋めろ当てはめクイズ。じゃあルール説明お願いします。はい、こちら穴が開いた文字列を見て、ジャンルにまつわる元の言葉を当てはめるクイズを1対1で早押し勝負をしてもらいます。
あのやめ時を見失ってますよね。やめられないからね。もうやめていい？もうやめていいですか？僕は基本的に泳がす方針です。ご自由に各自の判断で、はい、抜いてくれると思ったんですけど。抜いてくれたかな。とりあえず例題見ていきましょう。はい、このように、穴開けの問題が出ますので、こちらを埋めていただきたいです。はい、ちなみにもう分かりましたか？はい、ジャンル二次三次ライバーで、ジ〇〇リ〇〇。誰だ？ジ。ジ。ジで始まる人なんて。ジ。だかな？ジ。地蔵。地蔵。ジ。地蔵。リ。リチウムじゃないし。当ててよ。当ててよ、地蔵じゃないよ。嘘つくってあいつ、地蔵の時あるよな。やばいやばい、たまたま VTuber にとって一番刺さる言葉が地蔵はね、NG です。出てきちゃった。正解は、はい、私上力1でございました。絶対に違います。ということで、文字数は読みでカウントします、うん、ひらがなもしくは、カタカナの問題になっております。で、記号は無視。上力1の場合は、真ん中に中点がありますけれども、こちらは基本的に無視してください、うんうんうん、ね、はい、はいはい、でもジャンルに当てはまらないとダメというのがありますね。その通りです。たまたまなんか別の単語を当てはまってもジャンルとずれてたらもうこれは不正解になります。不正解になっております。はい、はいはい、そしてこちら、1対1のバーサスになりますので、チームメイト空いてるかと思いますけど、口出しは無用でお願いいたします。はい、はい、その代わり無用なのは口出しのみなので、それ以外で伝える方法があれば手出しとかボディーランゲージ。あ、違う、え、あ、違う、違う、頼むよ。危ない危ない。はい、そのようにしていただければと思います。やられる。何をやってんの。スローなんかすごいふわふわしてんだよ。いや、ふわふわしてる。そう、みんな。ではですね、ちなみにもう一個ルールありまして、こちら押してからもし分かった場合は押していただきたいんですけど、うん、押してしまった場合は3秒以内に答えてください。はい、はいはい、こちらできなかったら誤答扱いで、誤答をした場合はその問題の回答権を失います。はい、はい、さあ、それでは早速第1戦目やっていきましょう。はい、2人でポーズ決めてくれてました。レギュラーチームはスコヤ、ゲストチームは石神、この2人で戦っていただきます。頑張って、頑張ります、頑張ります。さあ、それではですね、挑戦者現る、はい、早押し早速始まります。で、回答者じゃない方の方もね、ちょっとスタンバっておいてくださいね。はい、よろしく、よろしくだよ。第1問、穴目参ります。問題、はい、ジャンル野菜でこちらです。どうぞ。早い早い。レギュラーチームスコヤ、どうぞ。はい、ブロッコリー。正解。え、これレギュラーチームの強すぎませんか。強すぎ。こっちは毎日パソコンしか見てないんですよ。あんま変わらん。そうそう、海外パソコン全員そう。強すぎ。瞬発力とほど遠い生活してるんです、こっちは。とっくた、ブロッコリー、まあ、それを言うんだったら、まあ、ソフィアさんに行きたいですよね。わかったぞ、イジリスパイ。そうだ、ソフィアさん、分かった瞬間にブロッコリーってやんないといかんから。確かに。さあ、もう一問ございます。どんどんいきましょう。はい、第2問、問題、画像こちらです。じゃん、お、早いゲストチーム、どうぞ。あって、やばい、あれだよ。2、タイタニック。ジャンルは楽器です。ジャンル楽器、映画だと思った。さあ、スコヤ、どうぞ。カスタネット。正解、正解です。早っと思った。見事。びっくりした。早いと思ったら。掴むの早いなって思ったのよ。さあ、では続いて両チーム入れ替わって、スラップ VS ソフィアの戦いでございます。二人とも反射神経。頑張れそう。そうですね。ソフィア反射神経いいよ。セラフも実はこの形式初めてではある。そうなんですよ。どうですか、自信のほどは。いや、なんか物だけは見てやる気は満々だったので、うん、はい。ちょっと今までやれなかった分、ちょっと頑張ってやっていこうと思います。早押しチャンスなあんまないからね。はい。ソフィアさん、どうですか。私もやる気満々です。やる気満々です。偉い、はい、頑張ります。さあ、それでは参りましょう。セラフ VS ソフィアの1問目、問題こちらです。ジャンル飲み物、いかがでしょうか。よし、さあ、セラフがどうぞ。はい、緑茶。うわー、あー、レギュラーチームが強い。いけるよ、次はいけるよ。頑張る、頑張る、やばい、やれやれ、頑張ります。さあ、でもね、もういつヒントをね、あの出すことになるか分かりませんからね。確かに、はい、皆さん気張っていきましょう。次の問題です。第2問、問題、画像こちらです。ジャンル海の生き物、さあ早押しです。え、海。さあ、スコヤがひらめいた。さあ、スコヤ、急ぎんちゃく、急ぎんちゃく、正解。私のヒントも正解だ。2人ともあのスコヤさんのヒント見てたんですよね、今。もうだから一回ね、あのガミさんを誰も見てない時間が私もスコヤさんを見てて。
ここから盛り返したい。頑張れ、はい、頑張れ、頑張れ。それではレギュラーチームはセラフ末置きで、ここで石神さんが帰ってまいりました、はい、セラフ VS 石神まいりましょう。いけるぞ。さあ早押しです。問題こちらです。ジャンル料理、さあいかがでしょうか。ちょっと難易度が上がった感じがあります、うん、まだ誰も動けておりません。さあ分かった方から早押しあるいはヒントをどうぞ。丸々し丸ちっちゃい湯丸々。ちょっとヒントいきますか。はい、はい、まあもう7月ということもありまして、うんね、非常にまあ季節柄ね、まあ、この季節の食べ物料理だなと言ったさ あ, あさあ早押し押し負けた。どうぞセラフ。冷やし中華。正解。惜しかった。メンデル頭が飛び返ります。そうめん。そんな。そうめん。キュウリしか出てこない。冷やし中華。残念。助けられない。すごい顔しますね。残念。残念ながら。惜しかった。はい。さあレギュラーチーム破竹の勢いですが、ゲストチーム巻き返すか。さあセラフ VS 石神第2問、はい、問題こちらです。ジャンル観光地。さあ一体何でしょうか。はい、おっと、ここセラフ相方どうぞ。鳥取砂丘。早い、正解。やったー。やばいかもしれない。なかなか難しいものが増えてまいりました。やばい、やばい。さあ、いよいよラストマッチでございます。スコヤ VS ソフィア。どんどん難しくなってきてね。どちらのひらめき力が高いかといった感じでね、注目の戦いではございますが、参りましょう。問題ジャンルは果物です。はい、さあ伸ばし棒が2本。さあ何でしょうか。さあ分かった人からヒントも頑張ってください。おっ、ここで来たソフィアさん、どうぞ。ブルーベリー。正解。やったー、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 やったー。なるほどね。ありました。いや、これはお見事でございます。はい、すごい。さあラストでございます。すごいぞ、頑張ります。スピード勝負でなかなかヒントの隙がないという。はい、そうです。かなりハイレベルな戦いが起きております、うん、ではラストです。問題ジャンル昔話。さあ早い、それどうぞ。サルカニ合戦。違います。あ、違う。さあレギュラーチーム回答権なくなりました。ゆっくり、ゆっくり考えてください。なんだ、石神さんのヒントも見られるんでしょうか。ヒントください、ヒント。まるる、まるまるまるが。あー、わかった。さあスコヤの指令が聞きましたが、回答権はもうありません。二文字目にルがあるなんてやつなんてあるの。さあ、じゃあそのヒント出していい。はい、どうします、スコヤさん出しますか、ヒント。ヒントいいですか。ヒントいいですか。じゃあ、はい、はいはいはい。さあそれではソフィアさん回答をどうぞ。鶴の恩返し。正解。よく分かりましたね。よく分かりました。そうですね。すごい。大体鳥から入るんですけど、覗きから入るっていうか、クライマックスじゃん、ここは。ネタが一番分かりやすいかと思って。ここで第一ステージ終了です。現在の得点確認してみましょう。こちらです。痛くないです。レギュラーチーム60ポイント、ゲストチーム20ポイント。でも3分で大丈夫。意外と大丈夫だったね。意外といけたね。悔しいな今。ナイスチームワークだよ。ナイスチームワークだよね。まだ勝ち取ってきたんですから、これから盛り返していただければと思います、はい、ゲストチーム上り調子なんでね。はい、まだまだ追いつけます。はい、はい、はい。短い2つ目のステージは生き残れ2択サバイバルクイズ。イエーイ。縦一列に並んでいただきましたが、ここからどういうクイズがあるんでしょうか、はい、ルールお願いします。はい、これから2択クイズを出題していきます。こちらなんとですね、今回どんどん出題していくんですけれども、なんと不正解であった場合は脱落となり、それ以降答えることができません。生き残り戦です。そう、生き残り戦です。でこちら3問1セットとして問題を出題していきますので、必ずリセットが3問ごとに起きますので、安心してください。やったー。はい、今回は個人での回答となりますので、チーム間での相談は禁止とさせていただきます。そして、はい、シンキングタイムは5秒。問題が出たら、5秒カウントダウンが始まり、せーので一斉に動いていただきます、はい、はい、A、B 左右に分かれていますので、5秒経ったらせーのです。各自皆さん正解だと思う方にピョンと飛んでもらいます。はい、はい、で、まあさっきも相談禁止と言ったんで、なんか こういう風にやるのとかも基本ダメです。はい、教え合わないように。自分を教えはめたい。さ
それでは早速飛んでいただきましょう、はい、まずは第1セットの第1問です、はい、問題お YouTube のロゴの三角形は A 右向き B 左向きシンキングタイム5秒はい、はい、さあ分かりましたかねでは行きましょう飛んでくださいせーのはいおおさあ全員 A 右向きでございましたさあ正解発表しましょ そう正解は A 右向きですおー全正解でございますさすがにこれ間違えたらちょっと普通にいいなぁ間違えない再生ボタンということですねはいさあこんな感じで幸先よくやってもらいましょう続いて第一セット第二問です問題広いのはどっちA 北海道 B 四国プラス九州さあ面積が広いのはどちらでしょうかさあシンキングタイム終わりいきますせーの飛んでおっと いや分かんないわ勝ち抜けるかもしれないからね一人割れたソフトさんめっちゃ重い関西一人勝ちなのか一人脱落なのかやっぱ四国九州の方がでかい感じしますかソフィアさん的にだって二つも島が確かにあれがあるので力合わせたら力を合わせれば勝てたい勝ちたい数の暴力ということだあそう県も多いよだって一個しかないよ道はでも A の北海道側の皆さんはそれでもやっぱり北海道の方がうん、大きいと、うん、ツイッター北海道はだって大陸ですからねそう、ツイッターでってああやばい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 、うん、ツイッターでそんなような画像を見た記憶があります重ね合わせてるそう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 、はいはい、さあそれでは正解発表いたしましょう正解は A 北海道ですインターネットチーム正解はいインターネットチームで一括りにしないとインターネット最高ソロインターネットウーマン力します救命理学するぞ頑張れさあでかい北海道に惑わされてソフィアさん脱落でございます次の問題には参加できませんさあ頑張って神さんがどこまで頑張れるか、第1セットラスト第3問です問題人体を構成する骨の数に近いのはどっち A200 個 B2 万個さあ2択でこれなんか有利な人いませんかさあそれでは飛んでもらいましょうせーのぴょんあおっおっとあおあ勝ちなのではさあすごいやいいぞいいぞアミさんが A そしてセラフが B どっちだどうだいましたじゃあ、まあ、セラフから聞いていきましょうか2万個2万個なんか多ければええやろって思ってなるほど多ければ多いほど頼もしいなんで急にガキっぽくなったあんなに多い方が強いかもなでもスコラさんと割れたからどっちかには入りますからねなるほどなるほど結果オーライですどっちにしても、うん、さあじゃあ石神さんどうですか200個なんかこれもまたちょっとオタクで申し訳ないんですけど全てをやっぱイラストで人体模型と絡んでるイラストをよく見るときにそんなに2万もない気がするんですよ、はい、あなるほどだったら石は死ぬ気がするんですよ確かに、ね、だから人体模型と絡んでるちょっとそこ乙女解剖みたいなことじゃないあそういうことです、ねはいはい、骨格標本みたいなやつそうなんですよちょっと実は自分でもイラストを描いた時があって、うん、ツイッターでこれのそれ自分で描いた時もそんなに多くなかった気がするんですよね2万もなかったろうとはいと思いますなるほどされてます、ねうん、スコヤは詳しそうですけどそうですねこれあのね骨炭っていうね本があるんですよ模擬擬人化みたいな違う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 骨の単語集みたいな感じで骨炭っていうのがあってあのこれ骨200個全部覚えました私えぇーえぇーすごー200個ですこれありがとうございますありがとうございます200さあそれでは正解発表いたしましょう正解は A200 個ですおーやっぱりそんなに多くないんだなんか確固たるものがあったな今の正解、うん、そうですねそらそうかそんな感じじゃないのサービス問題だせーのはいはい、はい、正解は D ですはいでございますせーのおっおっおっとおっあああああが出てるもう戻れない正解は B サラダ油1油浮くじゃんその通りですね油くっつけて遊びしてるよね説教は後でねせーのぴょんお割れましたねどっちだろうでもいける正解は
A0 歳です。あそれでは次のセットに行きましょう。また皆さん4人で参加します。並んでください。では参りましょう。第3セット最初の問題です。問題、キリンは英語で A ゼブラ、 B ジラフ。さあどちらでしょうか。響きは似ておりますが、では参りましょう。飛んでください。せーの、ピョン。割れた割れた、22に割れるという波乱の展開です。ジラフ派の2人が A と、あのゼブラとセラフが似てるから選んだんでしょう。自分だと思って、自分だと思ってない。セラフの方が自分じゃない。確かに。でもセラフとゼブラ似てる。セラフ俺かなって思って、うん、確かに。さあの、いや選べばよかった。そっちじゃあ、うん、すいません、あの今日全体的に本当にデバフかかってるみたいだよね。なんでだと、ゼブラとジラフどっちがセラフってそんな問題じゃねえからね。あどっちなんだよ、ね、新しい問題。過去二軸一ふわふわな回です。キリンのこと見せないであげて。はい、さあ割れたからちょっと聞いてみましょうか。あもうセラフはちょっとシンプルにどっちかだみたいな感じで、うん、はい、あの聞き覚えのある方でいきました。なるほど。ちなみに反対の言葉は何だと思います。じゃあジラフの方は何だと思います。ジラフの方は何。ジラフはどういう。あこれはセラフです。セラフです。これはセラフです。もうなんか今日くらい終わりのセラフって言いたくなること。今日は終わりだ。待ってもこれ B 出た瞬間、あこれいじられてんのかなって思って確かにそれそういうことじゃなかったか。そういうことではなかったですね。ではなかったか、はい。ちょっとフリーズ気味だったガミさんはどうですか。ゼブラ派。え言っていいですか。いいでしょうか、はい。問題文がキリンなの今気づきました。ちょっと待ってくれ。あの5秒のシンキングタイムは何だったんじゃない。あガミさ ん仲良くやろうぜ。終わりの終わりの今日皆さんデバッグかかってるんですよ。だねなんかMC ジブラとか聞いたことあるなとか思っちゃった。あなるほどね。MC ジブラでフリースタイルダンジョンって聞いた。そうです。さあそれでは正解改めて発表。はい、お願いします。正解は B のジラフで。はい、こちらジラフがキリンでジブラがシマウマです。ジラフかと思いますよ。なんちゃんウェルカムアンダーグラウンド。ジブラが俺をいじりに来てるまであるもん。ガミさん、そうですよ。セラフ君がっかりだよ。そうだ、英語で挨拶やめな。ウェルカムとアンダーグラウンド。英語で挨拶やめなって言った今。ようこそ下の方へにしてください、もう今後は。すごい全力で。ようこそ近い。ようこそ下。信じられないぐらい煽りがすごい可愛い声で聞こえたんですけど、ね、現状って信じていいですか。ソフィアさん今信じられないぐらい笑ってる。ゲラゲラ笑って笑うきゃね。びっくりした今、あまりにも鋭い刃が貫かれたから。はい、じゃあもう改めてピシッとレクイズやっていきましょう。はい、スペア VS ソフィアの一騎打ちになりました。はい、頑張ってください。じゃあ第2問問題。日本に多いのはどちら。 A 美容室、B コンビニ。さあお考えください。こちらもねたくさん街を歩けばございますが、さあ行きましょう。せーの、ピョン。おコンビニに2人飛びました。うん、これは下手するとあれですね、うん、あのここで一旦終わるという話があるかもしれない。そうだ、確かに。でもコンビニのはずです。さあコンビニ、やっぱコンビニの方が多いですかね。なんか家の周りにコンビニ3軒あるけど美容室0軒だったんでコンビニです。何そのソフィア統計。はい、スコヤもどうですか。うん、なんかちょっと不安なのはコンビニは基本的にこう点々とある感じだけど、美容室って同じビルのとこに2、3個あって、あ確かに、うん、それはちょっと怖いけど、うん、なるほど。でもやっぱ数が多いのはコンビニの方が、だってコンビニエンスだし、コンビニやっぱりたくさん見かけるけれども、うん、美容室も見かけよりも実は店舗数が多いんじゃないかという感じでございましたが、はい、さあ果たして日本に多いのはどっちなんでしょうか。正解発表します。正解はお願いします。 A 美容室。残念、全員脱落。嘘、帰り先だ。やばいね、いっぱいあるから、どんくらいあるんですか美容室は。こちらちなみになんですけど、コンビニまず発表します。コンビニが約56,000、はい、うん、あ多いですね。美容室約27万。7万。そして理容室まで含めると美容室が約11万なんで、
38万すごいね髪を切る仕事をしていらっしゃる方います。すごいですね、はい、嘘だ。美容室って実は27万、美容室が27万件あるそうなんだ、はい、さあというわけで残念ながら全員外れてしまったんでラスト1問はい、はい、ただ4人でやってもらいましょう、はい、さあそれでは泣いてもらってもラスト1問です、はい、第3問問題。ドラえもんの原作で登場回数は、どっちだ。 A どこでもドア、 B タケコプター、さあどちらでしょうか。こちらも有名な道具ではありますが、では行きましょう、せーの、こっち。おお、分かれた。スコヤのみがどこでもドアで、他3人はタケコプターということですが、これはスコヤどこでもドアの方が多い感じが。難しかったけど、まあ、ドラえもん見たことなくて、うん、でもなんかあって便利なのってどこでもドアかなみたいな。まあ確かにね、自分がもし使えるとしたらどこでもドアが一番使いたいから、ね、きっとドラえもんだって出勤するときとか学校行くときとかにどこでもドアで行ったりするんじゃない。使用頻度ね、うん、空飛ぶよりガチャの方が早い。ガチャの方が早いからね。あれ原作でも使いまくってる、うんうん、きっとそうだと思う、うん、そして他3人、B タケコプターです。タケコプターですね。どうですか、ドラえもんガチ考察いいですか。おっと、はい、どこでもドア使うような場面ってこれも結構有名な一個としての道具なんで、どっか有名なとこに行かないとその話が成立しないんですよ。対してタケコプターは結構最も有名なフェイマスなあの移動手段なんですよ、確かに。から日常会でもめちゃめちゃ出てくるんですよ。おファイナルアンサーガチ考察ってほどのものでもなかったから、うん、これ石上なぞみ解説チャンネルです。よろしくお願いします。でもサムネ詐欺のやつ全部わかっちゃいました。さあ A、B どちらが正解なんでしょうか。かん正解は B タケコプター。ほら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 、全部わかっちゃいました。考察が全部わかっちゃいました、はい、さあそれではここで第2ステージ終了でございます。現在の得点はこちら、レギュラーチーム170ポイントに対してゲストチーム140ポイントだいぶ迫りました。ちょっとは大量得点でね、差が縮まりましたんで、ここからさあラストステージ、ゲストチームがまくっていくか、レギュラーチームが逃げ切るか、ラストステージ参ります。頑張るぞ。二次会最後のステージは何を答えるジャンルクイズよ。さあまずはこちらの表をご覧ください、はいはい、生き物、漫画、名言、ひらめきの10、20、30おなじみの表でございます。はい、ルールお願いします。はい、こちらおなじみ、さまざまなジャンルの問題をチームごとに交互に回答していただきます。最初は10点のみしか答えられませんけれども、10点が回答済みの場合は20点、20点が回答済みの場合は30点と選んでいくことができます。そしてこちら、チーム内相談は今回は OK とさせていただきます、はい、各チーム6ターン、ただし問題は、1回出てから。何してんの？くっついた。おこれは許されるんでしょうか？これはもうまだ終わりです問題が出題されてからは制限時間は約1分ぐらいとさせていただきます。さあ結構第2ステージでね、両チームの差も詰まってきましたしね、1問で30点取れるところもございますね、はい、どういうふうに覆っていくか、じゃあそれではですね、今ちょっとこう負け気味のゲストチームのお二方、先攻後攻選んでもらいましょう。どっちがいいですか？はい、はい、せーの、高校で。高校で了解です。では、レギュラーチームの方から先行で、最初選んでもらいましょう。生き物、漫画、名言、ひらめき、各10ポイント、どれからいきましょうか。じゃあひらめきの10、はい、ひらめきの10参りましょう。それでは参ります、ひらめきの10問題。画像が出ます、こちらです。さあハテナに当てはまるものをお答えください。あ、わかった。お、早い。いいですか？よろしいですか、はい、はい。それでは答えをどうぞ。寝巻き。正解。お見事。ポイント獲得です。はい、じゃあスコヤに解説してもらいましょう。はい、福を呼ぶと言われているものは招き猫、福屋で見かけるのが招きんなので、はい、この点点点の位置からその文字を入れたら寝巻きになります。見事です。え、なんかひらめきちょっとむずくなってない？なんかちょっとこれだいたい20ぐらいだよね。それで10なんだ、ね、確かにちょっと今回ひらめきの難易度高いかもしれませんね、はい、すごいな、すごい、やばいか、やばいか。さあそれではこれでひらめきの20が選べるようになりました。高校ゲストチーム、どのジャンルいきましょうか。10点、1回いってみるか。じゃあ漫画の10、はい、漫画の10いきましょう。それでは漫画の10問題、はいはい、漫画
ちはやふるの題材になっている競技は何？やばい、わかるのに出てこない。競技カルタでしょ。競技カルタって言ってないっけ。競技カルタ違う。あ、でも題材になってる競技だから百人衆。あ、それじゃん。あれ、それだよ、合ってる。答えます。はい、行きましょうか。それでは答えどうぞ。100人一周。正解、お見事です。あー、よかった。ちなみにより正確にはソフィーさんが言った競技カルタ。競技カルタ。おすごい。カルタ100人しか出れば OK ということでございました。お見事です。知識不足だった。さあ、両チーム10ポイントずつ取っていただきました。はい、ではレギュラーチームどこ行きましょうか。行ってみる。 OK、 じゃあ行くか。ひらめきの20。ひらめきの20いきましょう。それでは参ります。問題、こちらも画像が出ます。理由も合わせてお答えください。画像こちらです。どうぞ。さあ、3択問題になってはおりますが、理由も合わせてお答えください。ゲストチームお前のめりで問題を見ておりますが、さあ残り5、4、3、2、1。さあ、ここでお時間いっぱいです。お答えください。あ、パター。さあ、どうぞ。嘘。どうだ。どうだ。 A。 理由は、理由は一番下の文章が丸々の時、オレンジ丸が表すものは、だから都会になる A っていう感じで、ちょっと弱いけど選びました。なるほど。さあ、こちら理由も含めて正解判定どうでしょうか。残念。ちょっとなんか方向性として合ってるんですが、もうちょっとこう解ききれなかった感じがあります。ゲストチームはどうですか。惜しかったな、ソフィーさん。え、分かんなかった。分かんなかった。私たちも多分近く、遠く、得意、苦手までは言ったんですけど、なんてって、そうですね。まず上が、近い、遠いというふうになります。そしてその下2行目は、得意、つまりオレンジの丸に入るものは、都会なんですね。あー、 A の都会というふうになります。そういうことか。惜しい。もう一度踏み込んでくれればという感じでしたね。うわ、むずい。さあ、ちょっとフォームが崩れたかもしれません。ゲストチームはチャンスでしょう。プラス超えるためには30狙わないと。いっちゃうか。いける。お、まあ時にはチャレンジも必要でしょう。ひらめき30。ひらめきの30。さあ、取られる前に取ってきました。分かってきましたが、だんだんクイズのになってきましたが、ここ取れたら大きいですからね。でかいです。頑張ろう。それでは参りましょう。ひらめきの30問題、画像が出ます。こちらです。はてなに当てはまるものをお答えください。馬、猫。無駄なものをつないで、だって。無駄なもの無駄なものをつなぐ。ニコに小判、豚に真珠。猫に小判、豚に真珠。し、しが3で豚に真珠。馬にバジ豆腐。あれ、バジ豆腐だっけ。念仏。あ、馬に念仏。3、2、1。なんで、なんでだ。さあ、もう待てません。お答えをどうぞ。これ何時になってんのかな。初待ちがすごい。そう、それが、タイムアップです。残念。お、最後にブザービーターが来た。なんだっけ。初雪。正解。当たるんかい。当たるのかよ。素晴らしい。途中までで全然掴めてない。ソフィーがすごかったよ今。ちなみに石上さん、今ひょっとしたら僕らの隣の文字解けました。あの、そう、あれです、あの6つ点々のやつですよね。はい、あれが繋いだら気になる。天才ってことですよね。その通りです。はい、さあ、ひらめきがどんどんと、開かれていきまして、難しいよ。生き物、漫画、名言が残りました。はい、まあでもちょっと今差つけられてるから20取らないときついか。そうっすね、まあ20しますか。漫画20で、はい、漫画の20でよろしいですかね。はい、では参りましょう。漫画の20問題、第49巻の巻頭にこの文章が載っている漫画。はい、さあ、セラフが挙手で答えてくれます。どうぞ。ブリーチ。お見事、正解です。ちょっとガミさんの守備範囲内だったかなという感じもあります。いや、悔しいですけど。悔しい。
さあではゲストチームに戻りましょう。漫画の30も開けられるようになりました。さあどうしましょうか。20ポイント先制されている、うん、めっちゃ計算してる。それちゃんと計算してる。30ポイント取らないと。取ってみる。いけるかな。ポンちゃんならいけるよ。やります。漫画30。漫画30勝ちに行こう。石上さんの守備範囲内なんでしょうか。問題。怖え。問題。漫画名探偵コナンに登場する少年探偵団の一員。彼は当初少し嫌なやつキャラでしたが、途中から可愛く描かれるようになりました。その理由は何でしょうか。少し嫌なやつだった。声優さんが可愛いから。嫌なやつ。でもそれもありそうだけどね。あと灰原さんが出てきてモテたいとかもありそう。なんだろう。これヒントとかないんですか。ヒントとしてはですね、まあ、言ってみれば、むずいな。漫画では嫌なやつキャラから始まって、うんうん、漫画以外のところで何かきっかけがあったのかもしれない。やっぱりアニメかな。アニメでは、時間帯的に被る。残り10秒くらいにしましょうか。確かにその時間、お茶の間の時間に配慮して、青少年をのために3、2、はい、1。さあお答え決まりましたらどうぞ。さっき私答えたからソフィーに。お茶の間の時間で流すのに配慮しつつ、同じ時間帯で流してる他のアニメのキャラかぶりをなくすため。実質2個ではありますが。どうですか。実質2個ではありますが。さあどうですか。果たして正解あるんでしょうか。正解、正解か鳴らしましょう。判定はこちらです。うわ正解しないよ。途中でね、出てたんですよ。実はすごくあったんですよ。私がヒント出した後に、はいはい、正解はですね、はい、アニメ版の声優さんの声が可愛かったから。お話出ましたね、声優を務めたのは。合わせるんだ。ソフィーさん声優を務めたのはご存知ですか。声優さんは、声優さんは大谷育英さん。他にもピカチュウやチョッパーの声を担当しており、チョッパーがマスコットキャラクターのように可愛らしくなっていったのも、あの大谷さんの声の影響があるそうです。沈黙。正解。せーの、シロ。正解正解。さあだんだん問題数も少なくなってきましたが、レギュラーチームどこ行きましょう。どうだろう。どっちも割とむずいっすね。何取るのか。割とむずい。どっちにしろ。生き物の方がセラフが分かる可能性があるか、向こうの得意を潰すために名言をいくか。どうだろう。生き物をいくか。生き物でいい。どっちかというと、まだ分かりそう。まだ分かりそう。じゃあ生き物の20で。生き物の20で参りましょう。はい、では参ります。生き物の20問題。この鳥の名前は何？ここ、あるね。これメジロじゃない。マジ？メジロじゃない？すごいっす。どっち？割れた？確かに割れましたね。これメジロの絵描いた時こんな感じだった気がするけど。声が鳥が逃げる時。鳥が逃げないようにくらいの。あ、目の前にいるんだ。バードウォッチ。めっちゃ連れてってくれてんだ。あ、これはヤッホー。かわいい。さあ今回も割れました。なんと。なんかメジロとウグイスの違いね、ツイッターで見たことあるんだけど、なんだったかな。なんか目の周り、あ、でも目の周り白いからメジロじゃない。目の周りは白いけど、メジロにするか。うん、そうしよう。はい、いきます。はい、せーの、メジロ。メジロ、ウグイスかメジロかの二択で迷ってメジロでございました。さあいかがでしょうか。判定お願いします。言った通りです。こちらの目の周りが白いことから目白っていう名前がついたんですね。さあ生き物はね、両チームいい感じに取ってくれました。20取りに行きますか。はい、じゃあ名言の20。名言の20参りましょう。問題。戦国時代の武将武田信玄の名言ハテナに共通して入る言葉は何。何々は城、何々は石垣、何々は堀。
何この立てば芍薬座ればボタン折りのやつでも全部同じだって本当にお前は城、お前は石垣、お前は堀配置をね配置ね無線で言ってるから大事盛り分担ねとても大事ではある戦国時代それはダメだな今これはあれですね戦国好きでやったらすごくもう常識的なもの戦国好きだったら常識大名言ですね、はい、大名名言っぽいの今名言っぽい俺は城なんか俺は城俺は石垣俺は堀ヒントを差し上げますかおくださいください五七五ですねえ多分共通して入ること全部同じなんですはい全部同じものでハテナのが全部同じててててて目でわもう俺しか出てこんかもう俺になっちゃうそしたらもうただの自己紹介どういうことでも名言とかかっこいいんだよねかっこいい本当に俺以外ない敵じゃないななんだろう敵あ敵は知らんでもそういうさこの戦国時代っていう時代背景で、うん、そんなあっちゃこっちゃにあるのなんて敵しかなくない3、4、敵敵敵敵にするさあにしようお答えくださいせーの敵めっちゃぽかったけどなめっちゃぽいと思った非常にぽいと思います逆になんだよオリバー教授の方から正解をお願いしますお願いします、はい、こちらは正解は人になりますはい、人は城、人は石垣うわでもあ、うん、ニュアンス合ってませんか残念的にはお前は城は結構合ってたの最初に言ってたニュアンスはいいと思うんですけどお前は石垣さあラスト1ターンとなりました、はい、残すは名言30、生き物30レギュラーチームはどちらを選びましょうか生き物の30で生き物の30参りましょうでは参ります問題タツノオトシゴに似ていることから名前が付けられたこの生き物の名前は何タツノ〇〇なんだこいつさあお写真見る限りタツノオトシゴってこうだよねこうってなってるタツノオトシゴもどきとかでいいんじゃないかな、普通のピンクオトシゴから発展させていくのが大事かもしれませんあオトシゴに似てるんだなというところからですね、うん、オトシゴに似てんだから、うん、兄弟か、うん親か、うん、おじおばとか親戚あたりを行くはずじゃないブラザーなるほどさあ残り10秒くらいでいきましょう、どうだろうかなタツノ双子かタツノ弟と弟まで一緒だから弟なんかでもダメか3メスもいるもんね、1何がいいさあお答え絞って答えてください双子でいくか、ね、せーのタツノ双子タツノ双子果たして正解なんでしょうか判定お願いします残念しかし発想は素晴らしかったすごくいいとこまで来ましたはいこちら正解はタツノいとことうわー惜しい似てない可能性もあるいとこはいとこって全然違う可能性もあるいとこ合わせてない可能性もあるじゃんちなみになんですけどこれ今お写真をお見せしてるんですけども、はい、こちら、はいタツノいとこにもさらによく似たあのタツノハトコという生き物を見ましてあ、そうなんだよ、おかしいおかしいな、タツノいとこはあのちょっとほらあのくびれみたいな場所ちょっとコブみたいになってるじゃないですか、はいはいはい、あれがあるのが主にタツノいとこって言われてるんですけどとはいえこれちょっと判定しづらくてもしかするとこの写真はタツノハトコかもしれませんのでどこ今あのコメント欄に有識者いたらあの教えていただけると助かります、どこかハトコかねいいよさあ残り1問でございますねはい行きますかはい、名言の30名言30参りましょう問題アメリカの政治家ベンジャミン・フランクリンの名言何々は何々の2倍の価値があるなんだろう、はい、知ってる分かんない人は金の2倍の価値があるおとかなんだろうさっきの人に引き出されてるもうこれ2人で名言を作ってもらうコーナー、なんかヒントありますか、まあ、すごくポジティブです、はい、なんというか語感としては、うん、非常にちょっとこう前向きな感じの意味合いで考えてみてください笑顔は滝顔の2倍の価値あ確かにめっちゃ大事笑顔だよ本当にワンスマイルイズウォースとでもなんだろう泣き顔ってのありそうなの単語がなさそう確かにそうですね A 単語の方も、一単語ずつになってますね、うんはい、これもヒントですね笑顔、愛、
愛、愛？平和。平和？平和？平和は、うんうん。争いの2倍の価値がある？もうでも争いに価値はないから。おお。おお。新しい名言。どういった？名言。新しい名言が生まれた。ありがとう。何で攻める？やっぱスマイル。いつでもスマイルするか。いつでもスマイルしちゃう？オッケー。三、二、一。それではお答えをどうぞ。せーの。笑顔は涙の2倍の価値がある。笑顔は涙の2倍の価値がある。さあ果たして正解なんでしょうか。判定をお願いします。歌の歌詞にありそう。そうですね。ありました。結構ポエミーに仕立ててみましたけど。さあでは正解の方を発表していただきましょう。はい、ではオリバー先生からお願いします。One today is worth two tomorrow's。はい。つまり、今日は明日の2倍の価値がある。うわー、なんかそういうやつら聞いたことある気がする。今日は明日の2倍の価値がある。どうなったんだろう。でもそして争いに価値はないからという2つの名言が生まれました。素晴らしい。さあそんなところで全問終わりました。皆さんお疲れ様でございました。さあだいぶ競ったような感じもありますが、果たして最終結果どうなったのか発表したいと思います。最終結果はレギュラーチーム230ポイント、ゲストチーム190ポイントで、いやヒヤッとした。いや結構この最終項目で開くパターンが多いんですけれども、うんうん、ずっとここは一進退でした。いや本当そうですね。かなりにじり寄って食らいついてもらいました。うわ、ここで、ご褒美の登場でございます。はい、うわー、これいいの、赤いですね。うわー、これ綺麗、これ夏に毎日食べたいな。インスタ映えちゃう。いいの、いいの。なんだかんだこういう時ながら終わったらもらえると思ってるじゃないですか。あ、おい、え、違うんですか。ないです。ないです。うま。残念ながらあのこの番組本当にご褒美は勝者にしか与えられません。いいのかそれで二軸、いいのかそれで。ゲストなに優しくしろ。新人だぞ。おいしい。優しい。あ、めっちゃおいしい。新人だと、新人だとって言ったけど、もう結構後輩いるんだよね。だいぶね、もう1年以上経った。だいぶね、うん、夏の味がしますね。うん、ここゼリーになった。にじくい最高、最高、にじくい最高、また来たいです。新人も優しい、最高バラエティー、最高先輩優しい。ありがとうございます。ありがとうございます。あの後であの口座に振り込んでおきますので、あ、よろしくお願いいたします。取引あったんだ。やばいやばい、ゆっくり食いすぎだよ。ということで、感想を伺っていきましょう。じゃあまずはレギュラーチームの方からよろしいですか。はい、なんかあのいつもひらめきをやることに命かけてるんですけど、今回結構ひらめき難しくて、ちょっとまた頑張らないとなと思いました。うんうん、でもなんか新しい形のクイズとかもねあって、すごい楽しかったです。2人ともありがとうございました。ありがとうございました。お二人もありがとうございました。さあ今日新しい一面を見せてくれたセラフどうでしたか。新しい一面ありましたか。なかったことになってる。あ、ちょっとねやらかし気味ではありましたけどね今日は。まあでもあのスコヤさんに救ってもらいつつ、まあ自分がやれるところは、まあ、しっかり、まあ、やれたはずのところもしっかり外してったんですけどね。やれたところは、まあ、しっかりやれたのかなと思います。まあ接戦ですごく楽しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ惜しくも敗れてしまいましたが、はい、大健闘してもらいました。ゲストチーム、お名前何でしたっけ、お二人の名前。せーの、ホワイトウィング。ホワイトウィング。全体的にでもソフィアさんの方が白くない。この手がウィングなんですよね。この手がウィングなんですよ。なるほど、ウィング担当です。じゃあソフィアさん一人でホワイトウィングじゃない。忘れました。後で振り返って2人でね、2人のホワイトウィングとして大健闘させていただいたと言っていただけて嬉しい限りなんですけど、本当に悔しい結果でまたリベンジさせてもらいたいなと思うんですけど、どのクイズもめちゃめちゃ面白くて、ひらめきも解説を聞いてそういうことかってなったり、ひらめく瞬間とかもあったり、すごい楽しかったし、いろんなクイズもねなんか勉強にもなったし、あの解説聞いてそういう確かにってなる瞬間もあって、悔しさもありつつすごく楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。500点満点の感
感想。コメントだ。さあほぼ全部言われた状態からひかりさんいきましょう。もう言うことはない正直。なんですけど、いや難しかった普通に、うん、こんなに二次クイーン難しいんだってぐらい難しかったですね。なんかまあでも今日はね、ちょっと今日はまあみんななんかこの会場一体デバフがかかってたみたいなんで、ちょっとひらめき力が落ちてたかもしれないんですけど、もし次回チャンスがあるときはクイズ女王の名を欲しいままにしてみてください。楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。答えられたしね、はい、答えられたやつは、うん、そうだよ。さあまたね、はい、電話を解けた状態でまた皆さんね、いつでもお待ちしておりますので、はい、また遊びに来てください、はい。それではこんなところで今回の二次クイお開きでございます。じゃあ別れの挨拶はせっかくなんで石上さんにお願いしていいですか。お願いします。いつもどうやってんの、さよならでいいの。さよならだから、なんか有名なやつがあるんじゃないかと、なんか聞きたい。うわー、そういうこと、本当にもう悪い人たち。それではラ・ヨダソースティアの次回の二次クイをお楽しみに。ありがとうございました。エルクサイコングルー、当ててよ。当ててよ。地蔵じゃないよ。作って。インターネット最高。ソロインターネットだから。